皆さん大変忙しい中お疲れ様でございます。早速、平成23年度台風12号災害対策本部を開かせていただきます。冒頭、谷垣総裁からご挨拶をいただきます。皆様ご苦労様でございます。大変残念なことでありますけれども、今年は災害の非常に多い年でございます。先般の台風12号、私も先週末、和歌山、三重、奈良、被災地3県に今日ご出席のそれぞれのご出身の先生方とご一緒に、視察させていただきました。想像を超える大雨が降りまして、またこれだけ災害が多くございますので、その被災地の方々の不安感も極めて高いものがあります。そういう時にやはり政治から政治も頑張るから安心してほしいというメッセージをしっかり出さなければならないのではないか、このように感じているところでございます。今日はやはりそれぞれの地域の問題点を持ち寄って政治が具体的に解決していく、こういう道筋を少しでも示せたらと、このように思っているところでございます。あんまり長々とお話ししてはいけませんが、この集中豪雨、これからも起こりうることなのではないかと、こういうふうに思っております。災害に強い国土を作っていくために、コンクリートから人へというような標語は被災地の何て言うんでしょうか、不安を煽り立てるものに、成り下がっていると申し上げてもいいかと思います。私どもはそれに代わるしっかりしたものを打ち出していかなければいけない、このように思っております。どうぞよろしくお願いを申し上げます。ありがとうございます。